皆さんこんにちは、法徳学院学習ブログのとしです。中学社会3問クイズ6回目です。今回の問題、乾燥帯の地域について次のクイズに答えましょうと。地理の問題です。1番、乾燥に強い家畜と一緒に草や水を求めて広い地域、これを移動する暮らし、これを何と言いますか。教科書では、ね、羊なんかを連れて移動している、そんな写真が載っていたかもしれません。2番、乾燥した地域で天然の泉が湧き出している、この場所を何と言いますか。3番、モンゴルなどの少量の雨の降る地域に広がる短い草の草原、これを何と言いますか。この3問です。皆さんは一度ここで動画を止めて答えを考えてみてください。そして考えたらもう一度動画を再生して正解を確認しましょう。正解はこちらです。1番の乾燥に強い家畜と一緒に、草や水を求めて広い範囲を移動して歩く、この暮らしを遊牧と言います。遊牧の遊は遊ぶという漢字です。2番、乾燥した地域で天然の泉が湧き出している場所、これはオアシスですね。皆さん知っていたでしょう。3番、モンゴルなどの少量の雨の降る地域に広がる短い草の草原、これはステップです。これ狩猟州なんかでどんな様子かなってのを確認しておいてください。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。ではまたお会いしましょう。さようなら。